ーロットのロビーに入ったぞ。エアシーデン始めるぞ。ハックする。見ろよ、秘密や嘘が大量のデータになって漂って手を伸ばせば掴み取れる。そして俺のものに。俺たちのだ。集中しろ。奴らのセキュリティは巧妙だ。どれぐらい手に入った？30秒で10万ドル。セレブともに感謝。まるで現代の魔術師だ。どこからともなく口座の金を吸い取れる。侵入者がいるらしい。覗いてみよう。やめろ。計画通りだ、ダミアン。口座を吸い上げて出る。冒険しようぜ。師匠を信用しろ。警報が作動した。突き止めよう。あと少しだ。シャットダウンする。邪魔するんじゃねえ。よし。あれは一体何？計画中止だ。モーリスか。出番だ。マロットにいたハッカーの捜索を業者に依頼していたが見つかった。ターゲットはエイデン・ピアース。奴を始末しろ。必要なら家族を狙え。こいつのハッキング人生は終わりだ。家族を？問題でも？いや、脅かしてやるよ。二度と邪魔できなくさせてやる。誰に頼まれた？言っただろ、知らないんだ。知らないか。家族を？問題でも？いや、脅かしてやるよ。二度と邪魔できなくさせてやる。どうなんだ、モーリス、脅してみろよ。仕事だ、死なない。誰と話していた？名前を言え。名前は聞いてない。この名はどうだ？レナ、レナ・ピアース。ガキのことは知らなかった。間違いだったんだ。できる限り慎重に答えろ。慎重にな。知ってたとしても言えるわけないだろう。噂じゃ相手はお前の想像も及ばない奴らだ。このことは忘れた方がいい。忘れられないこともある。頼むよ。誰に頼まれた？電話で場所を言われたんだ。それしか知らない。それだけだって。名前を言え。知らないよ。名前だ。畜生、さっさと殺せ。どうだ、思い出した？
モーリスは俺に話さなくてもお前には話しただろう。よう、モーリス。調子はどうだ？この…なんだ？どこに行ってた？何？こっちこっち。2分留守にしたらこれか。弾を返せ。捨てたよ。あったら殺しちゃうんだろ？預かってくれと言ったはずだぞ。はぁ…今までどこに？電話をかけてた。モーリスは白状したか？だらしねえな。なんとかしないとな。適当にやれよ。ピアス、ちょっと待ってくれよ。がっかりだな。せっかくギャングの内部構想みたいな現場を作ってやろうとしてるのに。中途半端は嫌いだ。運び出すぞ。いや、遅すぎだ。8回の裏、シカゴのリードで試合はすぐに終わる。もう、時間切れだ。お見事。誰に電話してたか少しは興味あるだろう。分かったよ。誰と話してた？よくぞ聞いてくれた。ここに死体があるだろう。上に4万人いるよな。作戦のために警察を呼んだ。嘘だろ。いや、本当だ。そう、警察が来て、モーリスの仲間も来て、バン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 。ジョルディ、冗談だよな。奴らにも電話した。試合の終わりに厄介な揉め事が起きるから、その隙に逃げ出すって寸法だ。明日には感謝しているぞ。容疑者は武器を所持。さすが、時間通りだな。奴らは任せろ。モーリスを連れてってくれ。モーリスよ、お抱え運転手かよ。実行犯だぞ。まだ話がある。チキシ。シカゴ警察だ。誰かいるなら見えるところに出てこい。部屋の中にはギャングがいるらしいぞ。油断するなよ。自分家の裏庭で遊んでりゃいいのに。もう一人死んでる。また前なら被害者なしか。なんでまたシーズン最高の試合を狙ったんだ。楽しみを奪うためか。メインスタジアム地下で2人死亡、
こちらもギャングだ。了解。鑑識到着まで現場を保持しろ。各階を捜索する。分かった。何がおかしい。なぜ殺し合った。よりによってこんな場所で。ギャングの仕業か。待てよ、ビジランテ、奴の成敗スタイルに似てないか。できるなら俺が捕まえてやりて。何か見えるか。いや、異常なしだ。 VIP ラウンジにバイスロイズがいる。やつを当たろう。よし、すぐ向かう。そう、何かで誘導する必要があるな。おい、お前、冗談だろ。逮捕される覚えはないぞ。話すだけだ。ほら、チケットもここに。絵を見える場所に出せ。何なの。ジェイは何もしてないじゃない。下がってろ。お前もバイスロイズか。違法じゃないでしょ。生意気だな。どうやって VIP チケットを手に入れた。彼はあんたより稼いでるもん。はあ、何。おい、リーディ、いいから落ち着け。余計なことは言うな。お前らを紹介すればいろいろと情報が手に入りそうだ。 ID を見せろ。二人ともだ。見せるかよ。おい、全部撮ってるか。このクソ野郎をネットに流してやれ。分かった。 ID はいい。笑顔とは言わんが普通にしてくれないか。おい、勝手に写真を撮るんじゃねえ。さて、ジェローム・リチャーズ、密売で令状が出てるようだな。
いわ、権利の侵害よ。その権利があるんだよ。バッドボーイ、警察がもうすぐここを封鎖する。奴らの注意を大きくそらすまでは動けない。停電を起こして切り抜けたい。スタジアム全体を？ビジランテがニュースになるのは避けたかったはずだろう。何もかも厳重なファイアウォールで CTOS に接続されてる。今はスタジアムを抜け出す必要がある。近くにアクセスポイントは？隣の部屋にある。ただしアクセス権限を持った人間が必要だ。ガードマンならキーを持ってる。こんなに警官がいれば一人はいるはずだ。どこだジョルディ？もう抜け出した。警察アレルギーなんだ。モーリスもな。あ、プレゼントを残しておいたぞ。知り合いの司令が中古車販売をやっててな、通りを挟んだガレージで美人が待ってる。使いたければ使え。もう切るぞ。Yeah.
しては数が多すぎる。なんかおかしい。動かない方がいいな。やっとだ。ようやく実行犯が見つかった。奴が突破口にはなるだろうが、どうやる。モーリスを攻めたが、奴に拷問は効かない。頭に入り込む必要がある。奴は罪に蝕まれてる。何日か待てば助けを求めるはずだ。